も信じられない。私が告白するだなんて。しかも先輩が受け入れてくれるなんて。勇気を出して本当によかった。どうしよう。顔が真っ赤のまんま。こんなんじゃ明日先輩に会えないよ。先輩、今何してますか？私は先輩のこと